いはいはいはい、どうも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 、はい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 、夏だ、海だ、水着だ。みんなアイス食べてる？涼しいところにいる？冷たい飲み物飲んでる？酒飲んでる？私は水しか飲んでない。新衣装こちら水着ですね。どうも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 。髪型もいつもとね全然違って、普段着ているお洋服で見えない部分がだいぶ出ている、デコルテ部分がかなり出ているお洋服、お洋服というか水着、水着でございます。どうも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 、見せていきましょうか。どうもどうも、クソデカサングラス、水着ですね。こちらギンガムチェックの、ね、可愛らしい夏っぽい柄となっております。そんでね、まあ、足のとこにこのタトゥーシールが、ね、貼られております。いつもの形ですね。足もねサンダルでいつもとちょっと雰囲気が違うんじゃないでしょうか。あれ、なんかさっきまでここに布あった気がすんだよな。あれ、布、布、布がなくなることもできる。はい、こちらですね。こちら完全体水着フォーム、水着のみ、よいしょ。この後ろの遅れ毛が可愛いんですよ。このピョロンっていう、このこれね、見えるでしょ。あ、ピョロッと出てる。いやー、それこれね、あのピアスじゃなくてイヤリングなんですね。耳開いてないです。こちらジュースをね、あの佐々木が作ってくれたジュースです。こちらね、タイ混入、タイが混入してるんよ。どうすんのこれ、タイ、これタイ飲むの私の、の何味なんだ。うまっ。まあ見ててくださいよ。サングラスをねいつでも着脱できるようになっております。どうよ。次連れてきましょうね。よいしょ。小さいタイをね肩に乗せて私はこれからの配信を行います。どうでしょうか、かわいい。このマジでこのね、あの浮かれポンチ装備大好きなんだよね。頭にも、ね、乗ってくれますんで、タイは。ちなみにこのタイですね、あのこう、あのしが、し、いうこともできますね。よいしょ。こうですね、頭にこう当たり目先生をまあこう乗せるわけですけれど、裏技使うか、ちょっといきます。あのサングラスの上げ下げの要領で私の顔で反復横跳びする当たり目さんが実現、これ実現する必要あったのか。ちょっと待って、肩に乗せる仲間たち増やすわ。なんか増えてるね。さっき話したから出てきちゃったのかな。ほら、配信にはついてきちゃダメって言っただろ。タイの乗るスペースがないと。頑張ってしがみついてるから。どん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 、違う。これよな、お前たちな。今回のサムネイルも、当たり目さんが作ってくれました。当たり目音大、お洋服はすべてお届き、タコ遊びと、当たり目さんの3人で、作ってくれました。ありがとうございます。本当にお世話になりすぎてて、もう何が何だかみたいなところありますが、みんなが感謝してる3、もうそのもう5倍ぐらい私がずっと感謝し続けてるので、こちらのデザインしてくれたのが、タコわさび、このタイとかね、よくいろんなものを生み出しているデザインがタコわさびで、お仕立てをしてくれたのは宇佐崎城です。どうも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 、いつも本当にありがとうございますという感じでね、建設メンバーのみんなでね、あの真由里に着せたい服をねデザインして、みんなでやいのやいの話し合って、いやこれ欲しいよなっていう流れでね、水着は今回はなんか布が少ないからいけそうみたいなあの考えで、突発で8月中にいけんじゃねとかいう、こうみんなおかしくなっちゃったんで、ね、あの夏の暑さに当てられておかしくなっちゃった様子ですね。いやでもそれでこんなめちゃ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 動くし可愛いし、いやすごくないですかこれ。
作業速度がおかしいのは本当に私もそう思ってる。私が一番何もしていないまである、我らのね、建設、まあ、建設って私が適当にディスコードのサーバーの名前つけたらもう建設で固定されたので、もうじゃあこのままでいっかと思ってるんですけれども、この右上のロゴはなんていうんだ、デザインしたのは私で、実際に作字をやってくださったのは、ただね、普段の、配信画面を普段使ってる配信画面を作ってくださった、空部さんという方がね、作ってくださいました。可愛いよね、このさ、窓作業のとこさ、お魚になってたら可愛いと思ってデザインして、で私はアドビーイラストレーターくんと仲直りできなかったから作れなかったんだけど、空部さんが作ってくれた。ヤツのスタンド、ザ・ワールドの正体は時間じゃ。時間を止めるスタンドなんじゃ。ザ・ワールド。人ではない、はい、安心してない、我々は違う答えだから。これブレスレットですね、かわいい。これで殴ったらみんなも死ぬ。あ、そういうこと言っちゃいけない。夏の歌、波の音、新章ですね。夜に浮かんでいたクラゲのような月が馳せた、バス停の背を覗けばあの夏の君が頭にいる。本当の価値を二人で探しに行こうと笑ったこと。打ち上げ花火、君の髪の香り弾けた浴衣姿が眩しすぎて、お祭りの夜は胸が騒いだよ。ということで皆さん、タイアリー、またね、タイアリー、バイバイ、バイバイ、バイバイ、またねー。